ただやっぱりこうスタンドにねサポーターの方がこう帰ってきたというこういうこうシーン見るのは非常に我々も嬉しいですよね。はい、2020明治安田生命 J1 リーグの第9節名古屋グランパス対浦和レッズの一戦です。前線にボールを運んでいきました。今のもハンドでね、ハンドになりましたから助かったんですけど、はい、ちょっと危険ですよね。吉田マテウススルー金崎、振り返ってシュート前田止めた。西川前田押し込めるか。前田押し込んだ。名古屋グランパス先制。ホームの名古屋が先制しました。1対0。前田直樹今シーズン2ゴール目。ただその後の、はい、佐藤西川がブロックをした後に、はい、これ吉田も絡んでいってますんで、はい、この吉田とこの吉田のこのキーパーへの関与っていうところが、ね、はい、もしかしたらここを西川がアピールしているのがここですね。はい、おそらく西川に関してはそれをちょっと言ったんじゃないですかね。でも見る感じはなかったですね。はい、名古屋先制して前田もう一度立て続けに決めました。前半の10分前田この試合2ゴール目。前半の10分絞ってくる絞ってくるのはまあちょっと遅れたんですけど、はい、まあ、そこでも抜け出しましたね。はい、前田今日2ゴール、浦和はもうこれ以上の失点は許してはいけないという立ち上がり。まもなく17分変化をつけてヘディングシュート決まりました。シミッチ3対0。前半の18分3対0ホームの名古屋ということによってより浦和の選手はボールに集中するんですよね。ボールを見なきゃいけない。その間にこうシミッチが入ってきて、まあ、なかなかねそこから突破っていうのはなかなかいけてないですよね浦和は、うん、今ここも名古屋がいい奪い方をしました。前を向いたシャビエル、そして前田ハットトリックなるか。シュート落ち着いて決めた。ハットトリック達成。前田直樹今日3点目。4対0浦和を突き放しました。うまかったですねこれ。まあ、これパスカット相手のパスカットからこのシャビエルのこの回転の、はい、回転してのまあボールを浮かしてね相手を抜くこういう技術。ラストパスも丁寧にね。まあ、これ山中絞るしかなかったですからしょうがないですよね。これフリーになるのはこのレギュレーションは非常にこう面白いないいなと思いますし、ええ、あここは杉本に入りました。そして山中シュートを選択しました。ポストスタジアムがちょっと沸きました。大打失点、はい、まあ、この、ね、ゴールになってもおかしくないような山中の素晴らしいシュートでしたけど、はい、声を出しての声援というのは、まあ、今禁じられていましたけれども思わず声が出ましたトヨタスタジアム。ただここシャビエル自分で行った。5点目。5対0。前半の45分で名古屋がなんと5点目を入れました。シャビエル今シーズン2ゴール目。このプレーこの自分でこう、ね、ボール前に出してはいすり抜けるプレー良かったですね。素晴らしいタッチでしたね。ちょっと最後ねあのデンが、はい、デンの寄せ方っていうここ非常に難しいんですけどもうちょっとやっぱりこういったところではそういったところも含めてだと思います。交代の中身に関してはね、はい、後半の笛が鳴らされました。まあ、後半は右にエンドが名古屋左にエンドが浦和です。まあシュートまでいけるかなと思いますけど武藤が入れた。レオナルド抑えて反転シュートブロック。あ来たか。あっと来ました、ね、ここで来ました、ね、決まりました、うん、5対1浦和が後半の立ち上がり3分レオナルドが1点を返しました。ちょっとおそらくここ名古屋の選手にとってはこう手使ったんじゃないかとレオナルドがね、はい、ナルセの背中を押してるんじゃないかとか、多分そういうアピールをしていると思うんですけど、はい、確かにこの立ち上がろうとしたナルセ杉本が戻ります、うん、金崎
そこで牧野がついている。前田決めた。なんと前田今日4点目。浦和が後半返したすぐそばで名古屋今日6対1。前田がなんと1試合4ゴール、まあ、結局その浦和とすれば詰め込んだ後のこう相手のカウンターをやっぱり抑えきれてない。これ前半と同じなんですけど、はい、まあ、攻撃に関してはこう人数距離感良くて崩せそうな感じはするんですけど、はい、やっぱこういったところですよね。まあ、ただここも金崎がやっぱここ本当によく頑張りましたし、はい、ディフェンス中央にレオナルド、長澤から山中、遠目からシュートを放った。おっとポスト当たりました。当たったんじゃないですか。当たりましたよね、はい、この距離から本当にこう自信持って無回転気味のボール揺れながらエリアの中に残っているのは金崎です。ここはマテウスと相馬で行きます。マテウスかわした、シュートで行きましたがわずかに外れました。ここ相馬が倒されてみんな止まりそうになったんですけど、はい、マテウスだけは走ってましたね、まあ、また狙いましたね、また抜きました、はい、集中力を切らしませんでした。この上を行かれるんで、そうですよね、はい、勢い持ってきますから、はい、あっとここは関根、レオナルドがいる、レオナルド、レオナルドシュート決めた。1点返しましたレオナルド、6対2。後半の30分、中田の股の下を多分狙ってて、はい、あとこのコントロールですね、ファーストタッチ、ここしかないということでした。はい、もうしっかり次シュート打てるところに置いて、はい、参る。浅野さんも話していましたが、その連戦で逆にコンディションで試合の中で、あ、ここは相馬が狙ってきた。相馬のシュート、3分30秒経過。ここで長いホイッスル、試合終了。自身初のハットトリックを決めました前田